ボセボセ。おざっす。今日はですね、ちりめんかずら持ってきましたよ。こちらです。ダダン。足元なかなか古さのってるちりめんかずらさんよ。まずはこの品種的な話なんですけど、葉っぱがね若干黄色いの分かりますかね。新芽の部分が中の方は緑になってるんですけど、新芽が黄色い、これ黄金ちりめんかずらっていう品種で、新芽が若干白に近い感じで出てくるタイプのちりめんかずらです。これがね生え揃うと綺麗なんですよね。結構ちりめんかずらって丸刈りしたりするんですけど、割り勘狩りするたんびに新芽白いの出てきて、なんかねこうちょっともっと大きくなった時にかっこよくなるんですよ。普通のちりめんかずらと違うなみたいな感じが、差別化ができてすごいかっこいい品種なんで、うちにちりめんかずらいくつかあるんですけど、黄金はね1本もなくて、ちょっといいなと思ってゲットしてきました。ちなみに普通のちりめんかずらこんな感じです。色の違いわかりますかね。葉の大きさはね、まあこっちの方が小さく見えるんですけど、これ手入れ次第ですね。これも大きい葉っぱ出てくるんですよ。こことかわかりますかね、でっかい葉っぱついてるの。こういうのでもでっかい葉っぱついてくるんだけど、まあ、細かく手入れしてたらこういう小さい葉が揃うようになりますよっていうので、葉の大きさはあんまり意識しなくてよくって、色ですね。やっぱりこう右側のやつは新芽も緑の状態で、緑に近い状態で出てくるんで、この綺麗さは表現できない、普通の品種だと。で裏回って足元行くと、ここに立て替えられた跡があります。もともともっとこっちが主木主幹ででかかったんでしょうね。でバツンと一番下の枝で立て替えて、今こっちでちっちゃく作ろうとしてるっていう感じかな。ででっかい傷残ってるんだけど、まあこっから育っていく中で少しずつ巻いてってくれればいいかなという感じ。そんな感じの小さいサイズのちりめんかずらさん、現在の樹高はどれくらいでしょう。これでも10センチ超えてんだ。今12センチぐらいありますね。こんな感じで結構でかいですね。まあただ中面かずらなんで10センチのラインで丸刈りしちゃえばそれで10センチクリアだし、この辺の枝とか下ろしてあげればすぐクリアできるようになると思うんですけどね。ググッとやってみるか。降りるかな。これしかないんだよな今。これ 1.5mm、 2mm があればな、 2mm があればすぐ降りたと思うんだけど、いや難しいかな 1.5 じゃ。ちょっとダメかもしれないけど 1.5 巻いてみていいですか。はい、1本目負けました。これで曲がるかな。あんま曲がる気はしてないんだけど、ちょっとやってみましょうか。若干曲がるな。もう1本足してみます。はい、2本巻いてみました。これで効いてくれればラッキーぐらいで、効かなかったら効かなかったで諦めましょう。細いとこは曲がるんだけどね。あ、倒れましたね。はい、若干曲がりましたね。ここ直線的だった部分が若干折り返しに成功してます。もうちょっと曲げようと思ったら曲げれるんだけど、ちょっと針がね細いのと、この時期やっちゃっていいのか不安パキッといっちゃわないか怖い。でついでに裏枝も作れました。頭にね2つ枝伸びてたんで2本に、ここと
ここね、左枝かけて1本を裏枝にして倒しておきました。まあ、倒した瞬間はこうやって葉っぱがね、葉の向きがおかしくなっちゃうんで違和感あるんですけど、こういうのってワンシーズン、この違和感はワンシーズンだけで、すぐにこの向きに合った葉が出てくるんで、あまり気にしなくていいかなと思っております。この枝いらんくねってちょっと思ってるんですけどね、この枝なくても十分見応えあるというか、この枝外してこの辺の枝をぐいっとこっち側に下げてやった方がバランスはいいんじゃないかなという気はしてます。まあ、ただ全体的に全然枝数足りてないんで一旦置いときましょうか。本当にいらんってなった時に外せばいいんで。で、正面どこだっていう話なんだけども、ここでいいのか、粘りがねまだしっかりわかんない、なんとも言えないんで、まあこの辺でいいとは思うんですけど、あ、若干粘りあるな。おうおうおう、これはいいっすよ。若干だけですけど粘りもあるんで、こんな感じで本当に粘りの初期の段階、これはちょっと今後に期待ですね。ちょっと土が悪いな。植え替えもいいけど、根っこ走ってんな、太いの。もう黒ポットに浮き出てくるぐらい太いのが何本か溜まってんのか、1本でこんだけぶっといのか分かりませんが、ちょっと太い根っこ走ってる感じありますね。ただ根っこが充満してるってことは上に力行きやすいと思うんで、植え替えせずこのまんまちょっと様子見しようかなと思います。これで樹高がどうなるんだ。この辺を切ればいいんで、ここはね切ればいいんで、ここっすね。これがだいたい8センチ9センチぐらいの間に今ある感じ。もう少し余裕あるんで、これでいい感じだと思います。10センチ以内で余裕で作れる。この辺の枝もねしっかりと下げていけばもう少しでっかい感じで作れるかなと思います。やっぱりこれいらんな、抜くか。まあ、来年の春でもいいか。でこういう感じで植えてあげればいいんじゃなかろうかと思っております。もうちょっと締める、締めた方が良かったりする。いや締めても不格好だしな、こんぐらい緩くていいんじゃないかな。で今こうなってるんですけど、これをこっちにこう倒してあげればいいんじゃない。倒してあげたらこれが生きてくんのか。なるほどね、それはそれでありですね。でこの枝も充実待ち、この辺埋めてもらって、そしたら何気にバランス良くなったりするかもしれないですね。そしたらもっと潰してもいいのか。もうまだまだいじりがいのある黄金ちりめんカズラさん、こうっすね。この状態で植え替えて、根っこあんま触らずに植え替えて、であと放置して充実を待つっていうのはありかもしれないです。はい、ということで黄金ちりめんカズラさん、ちょっとだけ手を入れましたが、これもオンラインショップの方に並べておくので、もし気が向いてたら購入してください。なかなか面白い感じになってきました。最終的にはこうだから、左の枝も充実させてこういう感じに、ね、で作れたらなと思います。
はい、うちにある限りはそれを目指してやっていくんですけど、いやいやもっとこうした方がいいだろうみたいなご意見お持ちの方、挑戦してみたい方、ぜひ続きやってください。はい、そんな感じで本日の作業は以上です。